どうも、ハラケンでございます。さて、現在ですね、撮影している日がですね、7月の26日の火曜日のね、まあちょうど午後に入ったかなぐらいのところなんですけれども、いやー、今日になってね、ポケモン GO の方ではなんだっけ、お散歩王でしたっけ、新しいね、アイテムが急に実装が来まして、で、しかもね、それを使っている最中に外を歩いていると、まあですよね、関東地方の伝説山頂、フリーザー、サンダー、ファイヤーのね、ガラル地方のリージョンホーム、ガラルの姿がね、なんか急に出てきて、なんかゲットチャンスがあるみたいな、そういったね、ケースがあるらしくって、いやー、なんか、ここに来てね、急転直下で、とってもないね、実装のパターンが来たなという風になってびっくりしているんですけれども、まあそうですね、最近ね、ポケモン GO 関連の動画の撮影が多いんですけど、まあこれに関してはね、私自身、ね、あんまりなんか話すこともないかなっていう風に思うんで、まあね、いろいろと判明してからね、もしかしたら動画撮るかもしれませんけれども、まあちょっとね、一旦、それは、後回しにしておいてですね、まあ今回はね、この装いということもありまして、ポケモン GO ではなくってね、まあちょっとこれまたね、久しぶりになったかな。プロ野球ヴィンテージ、平成プロ野球観戦記のね、これが第23回目になるかな。もうね、動画をやっていこうかなと今回は思います。今回ね、振り返っていく試合はですね、2007年のね、6月16日だったかな。西武ドーム、当時は言うとね、名前確かグッドウィルドームって名前だったと思うんですけれども、そこでね、行われておりました。西武ライオンズ対広島東洋カープの試合です。いやーね、ほんとなんか、自分でもね、改めてこの動画を作ろうとなった時に、グッドウィルドームって名前がね、めちゃくちゃ懐かしくて、いや、皆さん覚えていらっしゃいますか？まあ、グッドウィルね、なんだっけ、ネーミングライツをね、この2007年から結局ね、2年間使っていて、まあその後ね、ちょっと会社の方がいろいろとね、まあ問題というか、ごたごたがあったりしまして、まあそこでね、撤退してしまったっていう経緯が確かあったと思うんですけれども、まああれですよね、2005年と2006年はインボイスっていうところがね、ネーミングライツを取って、まあ2軍のね、チーム名もインボイスになってね、それがグッドウィルになったんで、2軍のね、球団名もグッドウィルだったんじゃなかったかな。ほんとね、このね、ネーミングライツ、すごいチーム名が変わるネーミングライツってね、確か一番最初はね、オリックスがサーパスになって、で、あとね、まあオリックス1軍の本拠地もね、ヤフー BB スタジアムって名前になってましたけれども、あれが多分個人的にはね、初めてネーミングライツを知るきっかけだったかなっていうふうに思います。でね、この試合ね、振り返ってみて、ちょうどね、私自身が写真いろいろと撮っていたこともあってね、その写真をね、ちょっと掘り起こしてみたんですけど、いやー、どうしたもんですかね。私自身ね、昨日あれですよ、西武池袋線をね、なんだっけ、西武球場前、西武ドームにね、一本で行けるような沿線にね、一応住んでいる身ではあるんですけれども、なぜかこの試合ね、池袋から、特急ですよね、スタジアムエクスプレスっていうね、レッドアローズの車両を使っていた、まあ特急の直通の特急がありまして、それにね、池袋駅からね、直で乗って、西武球場前に向かっていたらしいんですよね。いや、この時、なんかあったかな、ちょっと私自身もね、あんまり記憶がないんですよね。とまあね、そんな感じで、まあこの試合をね、見に行くまでのね、思い出話の話をしたところでですね、まあね、これ毎回話しているんですけれども、このね、平成プロ野球観戦記では、まあ当時私自身がね、観戦していた時の、ファン目線 100% でね、どういった試合だったかっていうのを振り返っていきます。そういうこともありましてですね、まあファン目線 100% ということで、まあなんていうかね、リアリティをね、伝えていくために、まあなんだろう、選手名ですとか、球団名ですとか、そういったことに関しましては、基本的にね、継承を省略して話させていただきます。そのあたりね、ご了承くださいませ。てかね、今思ったんですけど、あれですね、このね、まあ、西武対広島ってことで交流戦なんですけれども、この交流戦をね、東京ドームの読売戦以外に見に行ったのね、これが実は初めてだったみたいですね。果たしてこの試合ね、一体どんな感じだったのか、まあ、振り返ってみることにしてみましょう。はい。というわけで、今回の平成プロ野球観戦記は、2007年の6月16日にね、グッドウィルドームで行われました、西武ライオンズ対、広島東洋カープ、このね、交流戦の試合の振り返りですね。まずはね、この試合の両チームのスターティングメンバーをご覧いただきましょう。はい。こんな感じのね、メンバーとなっておりました。いやー、こんな感じでね、両チームの先発ピッチャー、広島の方はね、エース黒田。そしてね、西武の方は西口、まあ、このね、両優が、先発というね、そういったマッチアップとなっておりました。いやー、それにしてもね、私自身が観戦した試合、特にね、広島戦見た時ですよね、黒田が先発する率、圧倒的に高いんですよ。なんでこんなにね、毎回黒田と、ピッチングを見ることになるのかという感じでね、なんとも言えない感じですけれども。でね、そのもう一方のね、西武の方の先発の西口は、これがね、私自身は初めて観戦した試合でね、投げるということになりました。
まあね、この当時はね、ちょうどその前シーズン、2006年のシーズンのオフにね、松坂が、MLB、レッドソックスにね、移籍してしまったってこともありまして、まあなんていうか実質ね、涌井と、この西口のね、両エースっていう感じのね、確かそういった感じのポジショニングだったんじゃないかなと思います。でも確かこの日ね、確かこの頃ね、西口の方はね、ちょうどなんか連敗中だったのかな？早くね、連敗ストップをしてほしいみたいな、そういったね、ファンの期待がなされていた、そんな感じだったかなっていう記憶しています。でね、一方、打者の方にね、目を向けてみますと、広島の一番バッターですよね。当時ルーキーだった中東がね、スタメンで出場していました。ちょうどね、この時期からね、中東、名前を売り出し始めたんじゃなかったかな。いやー、このね、中東といえばね、あれですよ。このシーズンのね、フレッシュオールスター。確かね、松山ボッチャスタジアムだったか、まあ、どっかね、地方球場で開催されていた、ね、フレッシュオールスターだったと思うんですけれども、そこでね、まあ、ウエスタンリーグの一番バッターでスタメン出場しまして、そのとね、初回先頭を渡した時ですよ。ヒットを打ってね、出塁して、その後ね、2投3投決めて、一気に、ああ、自分で一気に走っていくなって感じになって、ところがね、そこの、3投した時ですよね、キャッチャーが悪送球しまして、結局ね、そのまま、ホームインしてしまったんですね。で、まあ、それだけだったらね、ああ、すごいね、一人で点取ったんだねって感じなんですけれども、なんとこの試合ね、その得点だけで、1対0で、ウエスタンリーグの勝利で試合終了。それはね、こういう展開になっちゃったらね、おのずとね、この試合の MVP はね、一人でね、走り回った、長東ということになるわけですよね。でね、結構なんていうか、このね、フレッシュオールスターゲームのね、MVP の選手って、後々ね、頭角を現しまして、まあ一軍のね、レギュラーメンバーになったりとか、スター選手になったりとか、そういうね、なんていうか、登竜門的な感じになっていくんで、このね、中東も、いずれね、カープを代表する選手になっていくのかなっていうふうに思ったんですけれども、実はですね、この日の試合、このね、フレッシュオールスターの試合で、その次の打席の第2打席ですよね、なんかそこでね、骨折してしまったらしいんですね。で、結局ね、まあその試合を最後に、まあMVP を手土産にじゃないですけれども、そのシーズンはね、戦線離脱することとなってしまいまして、まあ結局ね、その後も、あんまり泣かず飛ばずというか、一軍のね、レギュラー定着には至らなかった、そういったね、選手となっておりました。なんていうかあれですよね、MVP 取ったことに関してはね、運が良かったんですけど、結局その試合でね、まあ故障してしまったっていうのは結構不運というかね、やっぱりなんていうか、プロ野球でね、活躍していく、レギュラーをね、獲得して、まあ、ゆくゆくね、スター選手になっていくってためには、まあ、実力はね、当然だと思うんですけれども、やっぱりね、ある程度運も必要なのかなって思ったりもしますね。てかあれかな、いわゆる、運も実力のうちってやつですかね。とまあね、そんな話をしたところでですね、まあこの日の試合振り返っていこうかなっていうふうに思うんですけれども、いやーこの日の試合ですね、私自身がね、よく生観戦した時によーく打つ選手、とにかく打つ選手が一人いるんですけど、その選手がね、めちゃくちゃ大爆発した試合だったんですよ。まずね、序盤の立ち上がりに関しましては、まあさすがね、両エースですよ。特にね、得点されることもなく、無難にね、立ち上がっていったんですけれども、3回の表だったかな。ここでね、まあ広島がチャンス、まあね、西口が、ピンチを背負う形となったところで、そこでね、ランナー3塁にいたと思うんですけれども、鈴木がね、犠牲フライを打ちまして、これでね、広島が1点を先制します。で、このね、この広島のね、チャンスのきっかけなんですけれども、いやー、私自身がよく生観戦時に打つ選手ですよ。石原なんですよね。確か石原がね、ツーベース打ったんじゃなかったかな。そんな感じでね、チャンスを作りまして、そこからね、ランナー進塁して、結果ね、犠牲フライになったということでですね。いやーね、このね、この時ね、広島の先発黒田でしょ？私が見に行った試合ではね、とにかく黒田ってね、めちゃくちゃいいピッチングするんですよ。ね、この日の試合もね、無難にね、2回まではピシャッと抑えていたわけですから、いやー、今日また先制されちゃったでしょ？ちょっと厳しいんじゃないかなっていうふうにちょっとね、個人的には思っていたんですね。しかしですね、この日のね、西武打線、なんかね、ここまでね、ここまでの試合は結構なんかチャンスでね、凡退したりとか得点にね、得点力不足にあえいでいたらしいんですけれども、いやー、この日の試合は違いましたよ。続く、4回の裏かな、3回も点取れなかったんでね、4回の裏、この回ね、中地がヒットで出塁した後にね、なんと、まあね、私自身が生観戦時にとにかく打つね、和田がね、控えの間を抜けていくタイムリーツーベースを打ちまして、なので、ね、西武がしっかり同点に追いつきました。確かこの時ね、もう一人ランナーがいたと思うんですけども、それもあってね、ランナー二人いて、で、そこでね、続くバッター、GG 佐藤もね、2者連続となります、タイムリーツーベースを打ちまして、これでね、西武が勝ち越しに成功。で、なおもね、ランナーがチャンスの、得点圏に残ったという状態で、そこからね、続く、江戸の内野ゴロの間に1点、
さらにね、清子と細川もタイムリー打ちまして、結局この回ね、タイムリー3本と内野ゴロの間隔、合計ね、なんと黒田から4点を奪うこととなりました。そんな感じでね、一気にちょっとね、打線が繋がってね、黒田から一気に逆転して4点も奪った西武はですね、続く5回裏、いやーやってくれましたよ。またしてもね、次の回もね、打席が回ってきました。チャンスでね、打席が回ってきた和田が、なんとね、7号のね、スリーランホームランを放ちました。いやーすごいですね。まさか黒田からね、5回で7得点もね、することになるとは思わなかったですね。結局、それでね、黒田は、5回で7失点でノックアウトということになりました。いやー本当にね、和田がすごかったですね。なんてね、感想いったところで、この日の西武これだけで全然終わんないんですよ。まあね、7点取ったわけですけれども、この後続く6回にもね、またしても、なんかね、いい感じでチャンスを作っていきまして、ランナー1、2塁の場面でね、ピッチャーね、2番手の横山に変わっていたんですけれども、今度はね、中地ですよ。まあ、中島博之ね、中地がね、なんと、今度は3ラン打ちまして、確かね、中地のホームラン、これはね、第6号っていう風になったのかな。まあ、これでね、2イニング連続3ランってことになったんですよ。なんて言ったらね、まあ、次のバッターのね、カブレラ倒れたんですけれども、そしたらね、その後続くね、和田がなんとね、結局これ2イニングス連続ってことになったのかな。8号のね、ソロホームラン打ちまして、またね、この回4点ですよ。いやーすごいですね。4回からね、4点、3点、4点って感じで、一気にね、この3イニングだけで11点も取っちゃいました。いやーもうこんな感じでね、この日の和田はね、本当にすごかったですね。うん、やっぱりこの人はね、私自身が観戦行った時、めちゃめちゃ打つんですよね。なんかね、聞いたところによりますと、なんかね、この日の試合までは、なんかね、ことごとくチャンスで凡退していたりとか、ね、まだ目覚ましてくれっていうふうに思ってたファンの方々も多数いらっしゃったらしいんですけれども、ね、私が見た途端に、なんだっけ、3安打、2本塁打5打点ですよ。いや、とんでもない大爆発ですね。で、またね、この和田のホームランってのがね、すごいんですよ。当時ね、私自身ね、ベンチサイドシートって言って、当時まだホームが一塁側だったと思うんですけれども、結構ね、グラウンドレベルで、内野席側からね、試合見ていたんですよね。でね、和田のホームランといえば、なんだろう、例のね、有名な、中日移籍後ですけれども、甲子園で藤川球児から打ったね、ぬるぬる伸びていくね、センター方向に伸びていくホームランが結構代表されるかなって思うんですけど、いやーね、ちょうどね、ライダー側だから、バッターボックスの、およそ後ろ側からね、見ていると、もうね、打った瞬間にね、打球がなんだろう、ロケット砲の方にね、ドーンって放たれていってね、すごい打球伸びていくんですね。いやーもうね、和田が放つね、打球のライダーの伸びは、えげつないものがありますよ。この日の試合ね、確か、スリーランはね、バックスクリーン方向に飛んでいって、それでね、8号のソロホームランの方はレフト方向に飛んでいったと思うんですけれども、うん、このね、どちらもね、本当になんか、ロケットのように弾丸ライナーが飛んでいく、そういった感じのね、本当になんか、うわ、すげえ、打った瞬間じゃんっていうね、そういった衝撃を受けました。で、またね、これ、偶然なのかどうなのかわからないですけれども、ちょうど私ね、この日デーゲームだったんですけどね、お昼ご飯で食べていたお弁当が、和田のね、お弁当、その名もね、和田弁っていうお弁当で食べていたんですね。いや、もうこれね、和田のね、ニックネームが、ベンちゃんって言われていて、大元がね、和田弁さんっていう風なね、愛称で呼ばれていた、あれは誰でしたっけ、学者さんなのか評論家の方なのか忘れちゃいましたけど、そういった方がいらっしゃったんでね、なんか、両方にね、引っかかった名前のお弁当だったなと、そういった印象が残っております。まあこんな感じでね、試合はね、どっからどう見ても完全なね、ワンサイドゲームという感じのね、様相になっているんですけれども、そんな中でね、7回に入ってからだったかな、広島の、赤ゴジラこと島がね、ライトスタンドに第6号となります、ソロホームランを叩き込みます。なんかね、ちょうどこの日、島ね、ハッピーバースデー、6月16日だったね、誕生日だったらしいんですよね。いやー、その誕生日にね、自らバースデーアーチを打つ、それをね、目の当たりにすることになりました。で、またね、この島に関しましても、私自身がね、観戦した試合、よく打ったんですよね。これからまたね、島がね、私が観戦した時に打ったこと内容、多分出てくることになるんじゃないかなっていうふうに思います。でもね、そんな感じでね、1点返された西武、この日は本当にね、容赦しなかったですね。このね、直後の7回の裏だったかな、広島3番手で登板しました梅津からね、エラーとかデッドボール、さらにはね、福地のヒットでね、満塁のピンチを、チャンスを作ったんじゃなかったかな。そしたらね、その後、片岡がね、犠牲フライを打ちまして、またね、10点差ですよ、12対2という、そういったね、スコアにまた持ち込みました。
いや、しかしね、この日の試合はね、得点にはね、そこまで多くは絡みはしなかったんですけれども、そのね、さっきヒット打ったって言いました福地がね、これまためちゃくちゃすごかったんですよ。なんとね、この日の試合、まあね、初回の先頭打者として、セーフティーバントを決めたりもしてたんですけれども、なんとね、5打数5安打ですよ。いや、私自身もね、これまでたくさんね、試合見てきていたと思うんですけれども、5打数、そうですね、1試合5安打を打った選手って、生観戦時にね、そう何人も見てないと思うんですね。下手したら本当にこの福地だけかもしれないですね。とまあそんな感じでね、この日の試合本当にね、ワンサイドゲームで打つ方ばっかりね、フォーカスされる内容のね試合という風になっていたんですけれども、一方ね、西武の先発の西口の方ですよ。この西口の方もね、なんやかんや言って8回投げ切ってたのかな。8回投げてまあね、被安打8打たれていたんですけれども、結局無四球でね、結果2失点。いや、もうね、文句のつけようがない素晴らしいピッチングでした。でね、最終回の9回はと言いますとですね、まあね、西口は結局8回を投げ切ったところで降板しまして、9回はなんとね、当時先発からね、中継ぎに降格しましたグラマンが投げたって感じになりました。いやー、この当時はね、グラマンね、なんだっけ、先発でちょっとね、打ち込まれる試合とかが多くなっていて、先発としては使いにくくなってきたかなっていう風に言われてたところだったんですよね。そんな中でね、まあ大量点差とはいえ9回にまあ登板したということで、今振り返るとね、なんていうか、これがね、後々のね、守護神グラマンの前哨戦、そういった感じのね、試合になっていたのかななんて思ったりするところでもあります。結局ね、このグラマン、まあ安定のね、4者凡退ということで、しっかりね、まあ9回無失点に抑えまして試合終了。いやー、12対2西武ね、大勝という結果になりました。いやー、もうすごいですよね、投打がっちりですよなんかほんとね、西武の勝ちちゃったら、私見るときね、結構なんていうか、圧勝する試合とか結構多くってね、なんだろう、僅差で勝った試合は逆にサヨナラとかで決まってるんですけど、普通の試合で僅差で終わった試合っていうのがあんまりないような気がします。ちなみにね、この日の試合ね、まあ打つ方にフォーカスされてしまったというか、結局ヒーローインタビュー出てきたのは、5打数5安打の福地と、まあ2本塁打5打点のね、和田ということになりまして、いやー、本当だったらね、8回2失点で勝ち投手の西口も呼ぶべきかなって思ったんですけど、まあ結局この日の試合はね、バッティングの方にフォーカスされて呼ばれなかったって感じになりましたね。はい、そんな感じでね、この日の試合振り返ってきたわけですけれども、まあなんていうかね、この日の試合見ててね、いやー、2007年ね、やっと勝ち試合が見られたということで、いや、これからね、もっとたくさん勝ち試合見ていきたいなっていうふうに思っていたんですけど、こっからがね、結構私自身実はこの2007年ね、不遇なシーズンっていう感じになったんですよ。まあそのあたりの話もね、一通りこれからしていくことになるかなっていうふうに思いますけれども、またね、これからも、まあいろんな試合見てきたよってこともありましたし、当時の試合こんなことがありましたよってことをね、報告する意味でもね、こういった平成プロ野球観戦記、細々とながらね、まあ続けていこうかなっていうふうに思いますので、これからもね、楽しみにしていただければ幸いでございます。それではね、今回の動画はこの辺りで以上にしようかなと思います。最後までご視聴していただきましてありがとうございました。まあ、よろしければね、チャンネル登録、そしてね、気に入ってくださった方はグッドボタン、高評価、あとはね、そうだな、もう当時の西武もしくは広島とかね、こういった選手たちがね、面白かったよねとかね、なんか思い出話に花咲かしたいなっていう方々がいらっしゃいましたら、ぜひともね、コメント等々も書いていただければ嬉しいなというふうに思います。また私は Twitter と Instagram もやっておりますので、よろしければそちらのフォローもお願いします。それではまた別の動画をお楽しみに。原健でした。